いたい準備できました。今から薪買ってこようと思います。明日の夕方まで入れるので、テーブル椅子、前回と同じですね。お布団は今回は、電源ないので電気毛布なしです。大丈夫かな。シュラフにマットに荷物はだいたいこんな感じです。同じだな、前とアルパカちゃん。とにかく最高なんです。一番いいところを教えてもらいました。やった。
う。